反プーチン掲げるロシア義勇軍団、ウクライナ北東部のロシア陣地を砲撃。反プーチン大統領を掲げ、ロシア人としてあえてウクライナ側で戦うロシア義勇軍団 RVC。 5月13日、ウクライナ北東部ハリコフ州ボーチャンスクのロシア軍陣地で装甲兵員輸送車が砲撃を行う映像を公開した。 RVC はウクライナの支援を受ける準軍事組織で、過去には他の反プーチンの武装集団と共にウクライナからロシアへの越境攻撃を行ったこともある。ロシア義勇軍はウクライナの支援を受ける準軍事組織で、極右ネオナチの武装集団と言われています。創設者のデニス・ニキーチンはネオナチ活動家で、もともとドイツでギャング創設をはじめ EU 各国に在籍していました。欧州連合 EU が創設した宣言権から10年間の入国禁止処分を受けて、ウクライナでアゾフ連隊として活動していました。その後ロシア義勇兵を創設しました。ロシア義勇兵自体ももともとアゾフのメンバーで構成されてます。覇気のない演説から見えるプーチンの焦り。ウクライナは逆に夏の反攻作戦準備に注力へ。2024年5月7日、ロシアのプーチン大統領は5期目の任期を始めた。その2日後、モスクワ赤の広場で毎年恒例の戦勝記念日の祝賀演説に臨んだ。しかし今回の演説は侵攻での戦果にも良い見通しにも触れず、明らかに熱量に欠けたものになった。東部戦線で主導権を握ったロシア軍優位との見方も出る中で、なぜ熱気不足となったのか。一方、劣勢だったウクライナ軍はアメリカからの軍事支援再開を受け、何を狙っているのか。双方の思惑を探ってみた。歴史的に困難な分水嶺を通過しつつある。プーチン氏は演説で、ロシアの戦略核兵器は常時戦闘態勢にあると得意の核威嚇で西側を強く牽制した。しかし軍事パレードで現役の戦車が一台も登場しないという寂しいセッティングの中、筆者が驚いたのは、ロシアは今歴史的に困難な分水嶺の時を通過しつつあると戦況について述べたことだ。つまり勝つか負けるかまだ分からず、歴史的に重要な分岐点に差し掛かっているとの厳しい認識を示したのだ。戦争の最中での演説であり、この一節には国民に窮状を強く訴え、結集を促すという政治的狙いはあったのだろう。しかし、それにしてもプーチン氏の演説はあまりに淡々としていた。国民の心に刺さるような士気を鼓舞するという強い意志を感じなかった。それもそのはずだ。今回の戦勝記念日演説で戦果を誇示ができなかったことに失望しているのは、誰よりもプーチン氏自身だったからだ。侵攻が3年目に入ったにもかかわらず、戦勝記念日で大きな戦果を国民に誇示できないことに苛立っているのだ。ショイグ国防相に突きつけた2年越しの宿題、すなわち東部の2州、ドネツク、ルハンスクの完全制圧をこの日までに実現することを求めていた。これが無理だとわかると、プーチン氏はドネツク州の要衝チャシブヤールを落とすよう言命していたが、軍はこれすら期限内に実現できなかった。パレード終了後、プーチン氏とショイグ氏は赤の広場で並んで歩きながら言葉を交わす場面もあったが、明らかにショイグ氏の表情は暗かった。結局、今回の演説での熱量不足の理由は、演説の3日後に判明することになった。2024年5月12日、
プーチン氏がショイグ氏を解任し、安全保障会議初期に任命したのだ。ショイグ氏は大統領の最側近の一人だったが、大統領の命令を実行できなかったため、とうとう見切りをつけたのだ。ショイグ氏の後任には、第一副首相だったアンドレイ・ベローソフ氏を当てた。国防省に見切りをつけたプーチン。侵攻開始から2年余り、プーチン氏はショイグ氏の解任をこれまで避けてきた。特別軍事作戦が思い通りに進んでいないことを国民に認めることになるからだ。しかし、一向に戦勝を達成できる目処が立たないことから、交代させざるを得なくなった。ロシア軍はウクライナ東部や北東部で攻撃を続けており、チャシブヤールを含め一部の要衝が今後ロシア軍の手に渡る可能性は依然否定できない。しかし最近のロシア軍の攻勢には戦術的に狙いが理解できない行動が多いとウクライナの軍事筋が指摘する。プーチン氏からの言命を実現しようと実現可能性や軍事的効果を顧みずにシャニムに攻撃しているという。2024年初めから停止していたアメリカからの軍事支援がこの4月末から再開され、徐々にウクライナに到着するのを前に、ロシア軍はウクライナ軍の戦力が整う前に戦果を上げようと焦って攻撃を強めているからだ。しかし結果的には攻撃を強めることで逆に兵力の不足が露呈する皮肉な結果になっている。こうした情勢についてこの軍事筋は、第二次世界大戦当時のスターリングラード攻防戦でのドイツ軍に似てきたと指摘する。スターリングラード攻防戦とは、1942年夏から1943年初めまで続いた史上最大の市街戦だ。一時は完全にスターリングラードを包囲したドイツ軍だったが、その後ソ連軍に逆に包囲された。ドイツ軍の現地司令官は、包囲打開は無理と撤退を図ったが、ヒトラーが死守を命じたため、抗戦を続けた。その挙句、現地司令官がヒトラーの命令に反して降伏した。この戦いを契機に、対戦の戦局がソ連軍優位に転換した。つまり軍事作戦面で素人であるヒトラーの命令を遵守しようとして結果的に無残な敗北を喫したドイツ軍の行動に今のロシア軍の攻勢が似てきているという指摘だ。ウクライナの引きの戦術が走行。ロシア軍の攻勢がなかなか結果につながらないもう一つの要因はウクライナ軍の意図的で自発的な撤退戦略だ。弾薬がロシア軍に比べ大幅に不足している現状の中で、シルスキー軍総司令官が採用している守りの戦略のことだ。撤退することでロシア軍との激戦をできるだけ回避し、自軍の主力兵力を温存する一方で、ロシア軍の戦線を間延びさせて兵力を消耗させ、補給上の負担も重くさせる作戦だ。ウクライナ軍事筋は、これまで東部でウクライナ軍はロシア軍の攻勢に対し守りに徹しているが、守備ラインは一度も完全に崩されたことはないと強調する。この戦略はいわば戦力が整うまで攻撃用兵力を温存する時間稼ぎである。そのウクライナ軍が6月から8月の間にロシア軍への反攻作戦を再開すべく準備を密かに開始している。この準備の動きを象徴するのは2024年5月9日にゼレンスキー大統領が突然発表した特殊作戦軍のルパンチュク司令官の解任だ。ルパンチュク氏は2023年11月に司令官に就いたばかりだった。解任人事の背景にあるのは、2023年秋に始まった
ドニプル川右岸でのウクライナ軍の渡河作戦の停滞だ。作戦を担当していたのが特殊作戦軍だった。ロシア軍の激しい抵抗を受けてウクライナ軍の共闘歩が広がらないため、業を煮やした大統領が司令官の交代に踏み切ったと筆者は見る。近く共闘歩を拡大する攻撃を始める計画だろう。ドニプル川東岸以外に反攻作戦の対象地域は、ロシア軍が比較的手薄なアゾフ海北岸の南部とクリミアになるだろう。南部で狙うのはロシア本土からドンバス州、ザポロジエ州、ベルジャンスク、メルトポリに至る鉄道補給路の遮断だ。ここでの攻撃で活用が期待されているのが、長距離砲の他に特殊作戦軍が指揮するパルチザン部隊だ。一方でクリミアへの攻撃ではクリミア大橋の破壊がメインになる。2024年4月にアメリカが初めて供与したばかりの最大射程が 300km となる長射程地対地ミサイルエイタクムスによる橋脚への攻撃だ。ロシアの出撃基地をうまく叩けるか。このエイタクムスはコンクリートクラッシャーとも呼ばれるほど破壊力が大きい。このミサイルを一度に複数撃ち込めば橋脚の破壊が可能という。このような攻撃で南部とクリミアの補給路を同時に通行不能にすれば、その軍事的影響は大きい。ロシア軍にとってウクライナへの重要な出撃基地となっているクリミア半島がロシア本土との切断を断たれ、出撃基地としての機能を喪失する。ウクライナが準備を進めている今後の反攻作戦では、F-16 戦闘機による上空からの援護も想定した立体的な攻撃を行う予定だ。F-16 は2024年夏には欧州諸国から供与が開始される見込みだ。